はようございます、釣り子 TV です。お正月時期ということでね、まあ、この福袋系ね、いろいろ買って、まあ、チャレンジじゃないですけどね、本当に福は来るのでしょうかということでですね、動画を作っておりますが、今回ね、これね、3000円の福袋ね、ちょっとね、サイズもね、小ぶりなんですけども、バス福袋ルアー3000円ということでね、書いてあって、これをね、買ってきてみましたよ。多分ね、レイドジャパン系の何かが入ってるよみたいな風にね、なんとなく何が入ってるかはね、書いてあったんですけども、じゃあね、早速開けていきたいと思います。完全の福袋だから、まあ、プラグ1つと、どうでしょう、ワーム2つ、3つ、まあ、2つ、3つぐらい入ってるとね、ありがたいなと思うんですけど、あんまり、どうでしょうか。あ、これね、ワーム触ったんで、まずワーム出しますよ、ワーム出しますよ。あ、はい。ブルフラットの3インチ、ね、ブルフラットの3インチのシャンパンペッパーネオンパール、ね、このカラーが綺麗ですね。これ持ってないな、ブルフラットが入っていましたよ。はい。でね、あとね、プラグ1つで終わりかな。あ、いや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 、これなんだ、ヒラメマゴチナマズって書いてあるんだけど、まあ、後付けのようにブラックバスってね、書いてあるんですよ。あと、ワームに入れたりね、あとはナマズルアーのケミホルダーにつけたりとかして、こう、まあ、音の鳴らないプラグに3つのちっちゃなボールが入っていて、こんな感じの音が鳴るよってね。こういうのが入ってました。あー、大丈夫か、これ在庫処分とかじゃないですか。はい、じゃあこれで最後かな。はい、おーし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 、レイドジャパンのですね、スクラッチが入っていましたよ。スクラッチを、おー、カラーが被った。唯一持ってるね、スクラッチね、この黒色のカラーなんです。黒色2個目になっちゃった。まあね、黒大好きなんで嬉しいなって感じですけども、2100円でしょ。で、まあ、ブルーフラットが、まあ、700円と、そして、まあ、これが300円。あ、ちょうど3000円ぐらいですかね。3000円の福袋買って、3000円ぐらいのルアーが入っていたよということで、で、まあ、福袋なんでちょっと色とかは選べないんでね、まあでもね、ちょっとね、買いづらいスクラッチが入っていたよっていうことで、どうでしょうか、いいんじゃないかなと思うんですけども、ただね、まあ福袋だったらそうだな、まあ贅沢な話言ったら、まあ、3000円の買ったら5000円ぐらいのね、ものが入っていると嬉しいなって。まあでもブルフラットもね、時期によってはね、買いづらい時期とかあるし、まあこのツレ線のブルフラットと、まあ人気のスクラッチ、まああとこれは何だかよくわかんないけど、ラトル、はい、このね3つがね、このね3000の福袋には入っておりました。なんだろうな、これな、ね、値段通り来るな、この福袋ね。これ2回目ですけどね、このちょっとね、来年はね、福袋買うところちょっと変えてみようかなーなんて、まあ、どこって言うとあれなんでね、あんまりね、そういうのは言いませんけども、3000円で買ったらね、なんていうのをいろいろ考えながら、買うのもね、福袋の楽しみですからね、まあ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 、でもいいルアーがね、いっぱい入っていたことには間違いないんで、ありがとうございますという感じなんですが、今回ね、3000円の福袋を買ったら、こんな感じのね、人気ルアー2つと、謎の小物ね、こういった、組み合わせが入っておりました。皆様の買った福袋にはどんな、ものが入ってましたでしょうか。なんかこのお店の福袋いいぜなんていうのがあったら、ぜひコメント欄とかにね、書いていただければ、来年の参考にしたいと思いますので、よろしくお願いします。
しくお願いいたします。というわけで本日の釣り子 TV はお正月ということでね、3000円のレアルアーが入ってるよって福袋買ってみたらこんな感じのものが入っていたよ、こういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。